城山ノアです。私は将来俳優として多くの人を感動させたい。私はこれからいろいろな知識を身につけたい。私はいつか世界に羽ばたきたい。基礎学力の大逆襲。基礎学力はとても大事。でもそれは簡単に身につくものではありません。しっかりじっくり取り組む習慣があってこそ、確実に自分のものになっていくのです。応用問題を解くにも基礎学力が必要。学力の土台があれば新しいことを学び取り、より高度なことにもチャレンジしていけます。その力は大きな明日につながっていくことでしょう。基礎学力は古くない、むしろ今の時代に一番大切な学力だと考えます。基礎学力ってすごい学力。私はクモン。基礎学力って何？基礎学力の大逆襲。基礎学力の大逆襲。単純な読み書き計算の繰り返しじゃないんだって。できるようになってどんどん先に進めちゃう。基礎学力ってすごい学力。私はクモン。将来のために。基礎学力の大逆襲。基礎学力の大逆襲。新しいこと、難しいことに挑戦する土台になるんだって。夢に向かってレッツゴーゴー。基礎学力ってすごい学力。私はクモン。クモンやってます。基礎学力の大逆襲。基礎学力の大逆襲。早く正確に解ける。先へ先へ進めるんだって。できた。やった。基礎学力ってすごい学力。私はクモン。